Hello, everybody. Give me a second. I'm just trying to fix things here. Well, I mean, I was. Hopefully, it's enough. Give me a second. I'm just gonna go and turn Yakuza 6 on because we need to progress. Alright, give it like a minute. It's doing the whole big screen thing. Give me a minute. What is going on? Should not be this large. I didn't even make any tweaks to it. Give me a sec. I'll fix it in a minute. For some reason, it just likes to forget. Hey, give me a sec. I'm just trying to fix this. What is going on? Game's acting like it never played before. Give me like a minute. Okay, can't sprinkle pants. Hang on, give me a sec. I need to fix this again. I accidentally squished it. Thank you.
All right, give me like 1 minute with this, okay? Geez, I'm always having to go back and forth on the technical difficulties because bullshit. Hey, come on, hurry up, turn on, please. Dang. I know I look sprinkly sometimes, but what am I to do? Wow, this should be low. Almost look as it did before, but what's going on? Where's everything else? Yeah, give me a second. I feel like this needs fixing because for some reason it decided to jam on me. Give me a second. Let's try this again, shall we? Alright, let's catch up with the others and head back to Onomichi. Kiryu no aniki. Matashita na. Are kara Hiroshima no joukyou wa kawaranai ka? Nani ka atarashiku wakatta koto wa? 今も広瀬のおやつさんとは連絡が取れません。ハルトをどこかに連れてったきりです。あのおやつさんが土下した言うんじゃ。なんであん人が坊ちゃんを黙って連れ去ったりするんじゃ。ロウが言うには、ハルトには何か隠された価値があるって話だった。え？そしてハルトの父親は達川じゃないらしい。なんじゃと？そんな。ロウと話したことは、おいおいお前らにも話す。今何より、広瀬の親分を探さなきゃならねえ。ほいじゃが兄貴、さっきまた広島から連絡があったんじゃ。松永と高頭の話だと、本家の連中も広瀬のおやつさんのこと探しとるらしいんですわ。組の事務所に小清水が怒鳴り込んできたっちゅう話で。小清水、あの陽明連合会の若頭が広瀬の親分を。よう分からんが、ロウって男の話を真に受ければ、坊ちゃんがなんや大きな事件に巻き込まれてるのは間違いなさそうじゃ。本家の狙いも親さんが連れてる坊ちゃんの方なんじゃ。とにかく広島に戻ろう。広瀬一家の連中、松永と田頭は無事なのか？大丈夫です。今本家に見つからないよう、モレノで鳴り潜めてるって言ってました。モレノか。危なっかしいの。広瀬のおやつさん探しとんなら、
いずれあいつらも本家の連中に身柄を抑えられそうなもんじゃが。たとえあの二人が広瀬の親分の行く先が分からなくても、広瀬一家の人間なら疑われるのは当然だ。どちらにしても急いで広島に戻ってモレノに行こう。カムロ町を出るぞ。お前らもすぐ支度してくれ。Well, it seems like we're going to be born. Outside we go, shall we? Oh, I'm just feeling a little burpy. It's nothing the matter.兄貴、広島へ。Yeah, let's. ああ、大丈夫だ。行こう。兄貴、まずはモレノに向かってつかさえ。松永と高城がわしらを待っとりますけ。でも頭、本家の連中もおやっさんを探し回ってるって話です。あいつらが俺らを見つけたら、面倒なことになるかもしれませんよ。今はあいつらに構ってる暇はね。そうじゃ、連中がわしらに何ぞ言うてきよったら、無理にでも押し通ったら、相手が本気じゃろうが、邪魔してくんならやるしかないで。A lot of places blocked off. It really wants me to do a plot, huh?そこの踊りら止まれや。兄貴、あんなら本家の連中じゃ。やっぱり桐生じゃ。それに広瀬んとこの子分じゃの。広瀬のじじいはどこじゃ。隠すとためにならんで。話だけで済まそうって態度じゃねえな。お前らに付き合ってる暇はねえんだ。出直してもらおうか。踊れ、なめとるんかこら。Hmm. Alright. And boom. Boom. Got him.All right, now we get running. A car. QT? Car smash. Drop kick. Well done, Nagamo Yuta. All right.QT? Boom. Taking them down. Oh, can't seem to go in the Morno from that one. Very well. Oh boy, we need to fight through this.
Oh, I'm gonna need something there. Oh. I need to deal with these goons. And here we go, swing around, you die. Jeez, that's being a bit much. Damn. I ain't dealing with this. Yeah, I was trying to hurry through that. Hang on. Can we even get to the place? Kinda hoping that was something relatively special. All right, let's just go for it. We must save the child. Kirin, aniki. Kajira, Yuta. Minna bujji jatta nka? Oh, atarimai jaru ga. Hou ja kedo. Ano Tatsuka ga korosareta Yuta ri. Heihaitsu ga dou tara. Dou erai hanashi bakari ja ke. Washi mo Takashira wo bujji shinpai shitotta nja. Mo, nan ja? Kiyo-chan made otta nka? Kiryu-san tachi ga koko ni kuru tte Tagashira-kun kara shirase moratta no. Gomen nasai, Kiryu-san. Watashi ga Haruto-kun azukatte ita no ni konna koto natte. Nani wo yun je, Kiyo-chan? Anta no sekinin da nante dare mo omotte rasen wai. Hoi ja kedo, nan ga attan ja? Kiyo-chan wa uchi no oyasu-san ga Bot-chan wo tsurete iku toko mitan ka? Nan ni shitemo 座ってつかさい。話せば長くなりますけ。ストーリータイム。夕方ごろ、スナックを開ける準備してた時でした。広瀬の親分さんがフラットうちに来て、ハルト君の顔を見に来たんだって。親分さんが店に来ることは前からよくあったし、ハルト君もなんだか。あの人には懐いていたみたいで嬉しそうに笑ってた。それで飲み始めてすぐ親分さんがタバコないかって言ったんです。でもちょうど切らしちゃってて、それで私ハルト君を親分さんにお願いしてお使いに。でキヨちゃんが店に戻った時にはおらんかったっちゅんか。うん、それだけなのか。最初はハルト君を連れて散歩にでも出たのかと思ったの。でもカウンターに飲み台が置いてあって、親分さんの携帯に電話したら店に置きっぱなしだった。何が起きたのかその時はまだ飲み込めなかったけど、いつまで経っても親分さん戻ってこなくて、それで松永さんに連絡して裕太君に電話したのはそのしばらく後。
親さん、なんかいつもと違う様子なかったかの？うん、普段通り。冗談も言っていたし、いつも通りの親分さんだった。飲み台置いてったとこ見ると、誰かに無理やり連れてかれたってわけでもなさそうっすね。カムロ町で俺はハルトのことで中国マフィアのボスローって男と話した。え？そのローがこう言ってたんだ。タツカはハルトの父親じゃないと。そしてハルトにはカムロ町で構想中の組織にとって何か重要な価値があるってな。じゃけ、小清水の頭がおやっさん探しとるも、多分坊ちゃんを狙うてのことじゃ。ほいじゃ、もしかしておやっさん、ハルトを誰にも奪われんように身隠したんじゃないかの？じゃったら清美さんに一言言うとってもええじゃろうが。キヨちゃんを巻き込みたくなかったのかもしれんで。いや、全部広瀬の親分に聞いてみないことには何もわからねえ。今確かなのはそれだけだ。くそ、親さん、どこにハルトを連れ出したんじゃ。うん、well, get the hell outside then. あの、キリュウさん、本当にごめんなさい。私がしっかりハルト君のことを見ていなかったせいでこんなことに。いや、あんたは何も悪くない。でもそれよりあんたには一つ言っとくことがあった。え？カムロ町で染谷とやり合ってな。多分あいつとはいつか何らかのケリをつけなきゃならない。あの人と桐生さんがどうして？染谷は東条会の六代目を罠にはめて無所に送った。はめられた六代目は俺が極道の世界に引き込んだ男なんだ。すまない。あの人と私はもう他人だから。だがあんたらの間には子供がいるんじゃなかったか？私はその子を置いて染谷から逃げたんです。私は昔から逃げてばかりなの。この町からも高校を出てすぐ逃げ出した。この何もない町がずっと嫌だったから。それで東京に行ったの。向こうでは初めから水商売だった。銀座のホステスをして、ちょうどバブルの頃、それまで見たことないようなお金を稼いで東京の人間になりきっているだけで楽しかった。そのままあっという間に30歳、いろんな客を相手にして世間の裏まで知った気になってた。そして悪い客に捕まった。肩書きは不動産の社長だって言ってたけど、知らないうちに私は借金を背負わされてて、しかもその人の後ろにはヤクザがついていた。そのヤクザが染谷だったのか？ううん、違うの。そのヤクザたちから私を守ってくれたのが染谷。うん、染谷も客の一人だった。でも私が借金地獄に落とされそうになっているのを見て、その時染谷は何も言わずに体を張ってヤクザたちと話をつけてくれたの。Huh. Oh, we're going into a flashback?
ソメイヤさん、どうしたのその格好。もうあんたがあの男に生き血を吸われることはねえよ。え、俺がなしつけといた。あいつはもう二度とあんたの前には現れない。東京から出てったよ。あんたにはもう借金もない。自由の身だ。しっかりしなよ。あんた俺よりずっと年いってんだから。私のために。どうして。Jeez, that's a little sudden. Be a little softer with that, will ya? Aw, that music ain't gonna work. Oh, she's happy with it. Okay. Alright, that's fine.Not gonna lie, I thought it was some kind of bit where it's like, hold up. Hello? Kyo-chan, あの Somiya と相がなことが。Nagumo-kun, 私のこと幻滅したでしょ。この町を捨てて、東京でいい気になって騙された。バカな女だなって。ソメヤとはその後結婚してすぐに娘もできて、でもやっぱりあの人の女でいることは怖かった。子供のためにもヤクザから足を洗ってほしいって何度も頼んだけど、ソメヤは聞いてくれなかった。あの人がどこで何をしているか聞けば、男の仕事に口を出すなと怒られる。そして私が誰かの血のついた服を洗わされた夜、ソメヤはその手で優しく娘の頭を撫でていた。私にはもうあの生活は限界だった。だからソメヤに黙って娘と一緒に逃げようとした。それをソメヤは許さなかったんだな。あの人には私が何を考えているのかなんて全部わかってたの。逃げた先ですぐソメヤの子分に捕まって、娘を取り上げたソメヤは初めて私に手を挙げた。何度も何度も。あんけど、それで私は娘が3つの時に置き去りにしてソメヤの元を逃げた。あの人は私が娘を連れ出すチャンスを二度とくれようとしなかったから。あの子が今幸せでいるのか、そうじゃないのか、もう何もわからない。あの時逃げたことは今でも後悔してる。でもやっぱりあの時私はああするしかなかったの。暴力を振るう夫のもとにまだ小さな娘を残して逃げるしか。だからあの子の母親だなんていう資格は私にはもうないの。何を言いよるんならこのバカタレが。え、あんたは何ちゅうバカなんじゃ。あ、親でおることに資格なんぞいるんか。自分が腹痛めて産んだ子じゃ。今でも会いたいんじゃろ。そがな他人面するんはやめ。南雲くん、あんたが昔子供を置いて逃げたんは他にやりようがなかったんじゃろ。ほんでももしあんたが望むんじゃったら、わしが度外してでも染谷から娘を取り戻したる。
子供にとって親はどこまで行っても親なんじゃ。勝手に親辞める資格こそあんたにはなあと違うんか。すまんのキヨちゃん。じゃがあんたに小顔なことを言えんのは幼なじみのわしだけじゃけ。あんたにはしっかりしてもらいたいんじゃ。ありがとう、南雲君。え？もしかしたら私はずっと誰かにそう言ってほしくてこの町に戻ってきたのかもしれない。Yeah, some sadness going about, huh?行かなくていいのか、南雲。こっちのことはいい。お前はママについててやれ。いえ、そうはいかんですよ。今はうちのおやっさんを探すのが先じゃ。何よりも坊ちゃんの無事を確かめんといけん。わしは広瀬一家の留守を預かる頭ですけ。あの頭、それわし考えとったんだけどな。何じゃ。ここでじっとしとっても何もすまん。いっそおやすさんが行きそうなとこどこでもええけ、しがみつぶしに当たってみたらどうですかの。どこか心当たりがあんのか、松永。まあいくつかは。お前らもなんか心当たりの場所あるじゃろ。へえ、なあこともなあですわ。そうじゃ、スナック清美におやすさんの携帯が残っとるはずじゃ。もしかしたら携帯の発信履歴に何か手がかりがあるかもしれん。キヨちゃんが店に戻ったら聞いてみましょうや。ああ、うん、墓地の方なんてどうじゃろう。あそこは外から死角になっとるし人通りも少ない。確かにあそこは滅多に人が来ないからな。調べてみてもええかもしれん。キリュウの兄貴、おやっさんの行きそうなところって考えたんすけど、俺はとりあえず組の事務所かなって。広瀬一家の事務所ってことか。ほいじゃけど事務所じゃったら今留守が誰もおらんですけ、鍵閉めとります。おやさん鍵持っとらんけ事務所には入れんじゃろ。そっか、おやさん鍵持ってねえんだっけ。そいや事務所留守にするなんて今までなかったもんな。それに陽明連合会もずっとおやさんを探しとるんじゃ。事務所なんかにおったらもうとっくに捕まっとるぞ。お前他に心当たりの場所はないんか。すいません、キリュウの兄貴、もう少し考えてみます。うん、あ、そうじゃ、喫茶アポロ行ってみたらどうじゃ。喫茶アポロ、カフェ、おやさんがいつも出前取る店じゃ。確かに喫茶アポロのマスターなら何か知っとるかもしれんの。喫茶アポロは商店街にある。行ってみる価値ありそうじゃ。キリュウの兄貴、ここ出るんすか。なら俺らも行きます。表にはまだ本家の連中がいるでしょうし。いや、俺一人でいい。お前ら他にも親分のいそうな場所を考えててくれ。一人で行くってそが無茶な。俺と違ってお前らはこの町で生きる陽明連合会の人間だ。これ以上上に弓引かねえ方がいい。He's like, we're gonna have to figure some shit out. I should head to the bar, see if I can find the phone. Saki okureta. Hola, これでいいか? Oha! それじゃ、あんたのチームに入ってやるよ。Alright, need to find more players.
and fight goons. I'll play like that? Alright. Huh, this guy has a chunk of health. There we go. That was a pretty tough guy. Not bad stats. Not bad at all. Out of the way! Whoa! Lip and whack. Pa-pow. Jeez, I'm gonna need a lot of this stuff. Yo, do you need sushi? Hola. Oh, sushi! それじゃあ、あなたのチームに入ってあげるよ。私は G にいます。よろしく。GD has joined the Satari Warriors. We need to collect more baseball members. Okay, there's a possible candidate over here. Also need to check the secret path.Just to check on the weapon available. Ah, damn it. I need 3 mil just to get the dragon's binding.There we have our Hub's revenge. Not gonna lie, on Kiwami 2, the Cabaret Club Grand Prix was easier. Hola, Cordy. Oh, Tagitikita!I don't think it works that quickly. Yosh, この勢い、俺は川村。Oh yeah, I forgot about you. 誰か、とんかつ弁当。ほらよ、お望みのとんかつ弁当だ。おお、That's what he's like. おお。いやいや、助かった。私としたことが危機管理が甘かったようだな。それにしても、見知らぬ人間を救う君の優しさと心意気、尊敬に値するな。君、名前は？キリュウだ。キリュウ君か。私は最後、危機管理のプロフェッショナルとして活動している身だ。危機管理のプロ？うん。君は最近の日本に迫っている危機と聞いて、何を連想する？日本に迫ってる危機？わからんな。何なんだそれ。言ってしまえば平和ボケだ。今の日本人は平和の上にあぐらをかいている。
私は中東を中心に傭兵として戦ってきた。多くの敵と味方が死んでいく姿を見てきたんだ。そんな私から見れば、今の日本人は誰も彼も皆無警戒すぎる。危機意識が足りなさすぎるのだ。ほう。だから私はそんな隙だらけの日本人に危機管理を学ばせる活動をし続けているのだ。で、その危機管理のプロがなんでこんなところで生き倒れてたんだ。まあ簡単に言ってしまうと金欠だな。実は私はより大きな危機に対応できるように最強の護身術を完成させるための旅に出たのだ。最強の護身術。うん。私は世界各国を回り、様々な格闘技を体に叩き込み、最強の護身術を仕上げていった。だがその途中で金が底をついてな、志半ばにして泣く泣く日本に帰ってきたのだ。危機管理のプロならもう少し計画的に動けよな。しかし途中で戻ってきてしまったせいで、私の最強の護身術はまだ完成できていないかといって、where's this going? 出向く金もない。どうすればいいか正直悩んでいるのだ。よくわからんが、海外に行けないなら近場で済ませるしかないんじゃないか。近場で済ますか。さすが桐生君、まさにその通りだな。金がない私としては、この尾道近辺で私の護身術完成に付き合ってくれる人間を探すしかない。まあそんな奴いるかわからんがな。そうかね。どこかにいないかね。俺はやらないぜ。まあそう水臭いことを言うな。君は日本の未来が心配じゃないのか。私の護身術が完成するということは、多くの人々を危険から守ることにもつながるんだぞ。Just imagine this being a requirement for two endings. このわからずやめ。Come on。ならば無理やりにでも付き合わせるのに。何？おいおい待てよ。お前ぞ桐生君。Oh。Time for the fight. I need to stop biting the skin off my finger. I need to stop that. Nante, Tsuyosa da. Sugoi na, Kiryu-kun. Sekai kakkoku o mawatte kita ga, konna aite wa sousou nakatta zo. Kore wa最高の相方を見つけられたな。相方？まさかお前また付き合わせる気じゃないだろうな。よくわかってるじゃないか桐生君。その通りだよ。君と戦っていると自分に足りない動きをいろいろと深く学ぶことができそうだ。今後も Is he gonna be a trouble fighter? 私の護身術完成に協力してもらいたい。だが嫌だと言っても私は諦めないぞ。それどころか協力してくれないとストーキングとかしちゃうかもしれんぞ。それでもいいのかね。それは嫌だな。たく仕方ねえな。わかったよ。暇な時にでも相手になってやるよ。いい心がけだ。君の決断が危機管理業界の未来を光で照らすだ。Funny, but this. では今日はこれにて、また近々。Ish. I play like, I play like six of these games, and I just act like I don't know shit. また変なことに巻き込まれしまったな。だが、あいつも一応危機管理のプロらしいからな。俺も学べるところは、奴から学ぶとしよう。犬の糞を踏んでしまった。
You wanna fight? Alright. There we go. Jesus. That was a little much. Didn't seem like much despite. I'm not getting involved in that. You pay. None of that. I leave. Jesus Christ. Yeah, what the fuck did happen? It was weird. どうやら化かされたの。あんた見たんじゃろ、刀を手にした亡霊を。正確には見ただけじゃないがな。わしはここの墓守をしとるじじいじゃ。嫌に空気がざわめいとったもんで来たんじゃが、原因はあんたがここにおったからか。あんたもここの亡霊を見たことがあんのか。あんたよそもんじゃろ。ん？地元のもんじゃったらこの墓場には近づかん。ガキどもの肝試しもここでやるんだけは避けよる。まあよそもんはよそもんで、こがなとこまでめったに来るもはおらんが。そうか、知らなかったんだ。ええんじゃ、別にとがめとるんとちゃうけ。ここに出る亡霊たちは昔瀬戸内海を荒らした海賊じゃったっちゅう話での。Hey, let's see. 海の男は気が荒いけ、亡霊になっても喧嘩相手に飢えとるらしい。
あんたが嫌でなけりゃまた来て遊んでやったれや。なんだと？海賊の亡霊か。この町にも喧嘩の種がなくならねえな。Oh yeah, right. The whole point of being here was to search for the father, until it turned out the father is a mystery. Slam and kick. No guns. Okay, guy uses guns and grenades. Fair.Huh. I was kind of hoping the ghosts would come out and fight. Yes, they weren't even gonna fight me. Damn.Is much better. Let me check here though, just in case. I'm an army Onomichi. Okay, so there's a segment for here. If I'm do well on the training bit, I need to do.Well, not the training bit. Or, yeah, training bit? Okay. I didn't want that. Oh. He got hurt so hard he stopped in the air. Alright. There we go. Got him. 負けた。目を覚まさせてくれてあり。 Okay, a knife style leader. Cool, cool. Okay, poems and stuff.
Hey, Jesus statues are a good thing to have. Tofu, いかがですか？あの、そこの方、豆腐いかがですか？ん？いや、悪いが間に合ってる。そんなこと言わずにお願いしますよ。うちの豆腐、結構絶品ですよ。いらないと言ってるだろう。一丁だけでもいいですから、お客さんが買ってくれないと俺。しつこいやつだな。ん？お前、まさかポケサーファイターか。え？あれ、もしかしてカズマくん？久しぶりだな。初めて会ったのってあれバブルの頃だから。もう30年前くらいになるのか。もうそんなに経つのか。カムロ町でお前とポケットサーキットで遊んだこと、ついこの間のように思い出せるぞ。Well then, I think I still need to learn how to beat that. うん、俺も不思議とそんな感じがするよ。あの頃は楽しかったな。いやでもカズマ君、ずいぶん老けたね。全然気づかなかったよ。お互い様だ。お前だって昔あった覇気がなくなってるぞ。ああ、そうかな。まあ人は変わるからね。でもまさかこんなところで再会するとは。豆腐屋をやっているんだな。ああ、引退した後しばらくしてから実家の広島に帰ってきたんだよ。そういうカズマ君は広島には観光かい？いや、ちょっとした用事でな。しばらくはこっちにいる。そうなのか。じゃあ今度時間があればゆっくりご飯でも。はい、ダディ。ん？ダディ？紹介するよ。この子はサキト、俺の息子なんだ。ポケサーファイターに子供が？お前、あの頃は童貞だったのによ。それは言わないでおくれよ。ダディ、この人は誰？Who is this dandy man? このおじさんはね、お父さんの昔の遊び仲間さ。カズマくんって言うんだ。Speaking カズマおじさん、はじめまして。Nice to meet you. Nice to… なんかすごい子だな。びっくりしたかい？家庭の方針で毎日英語教室に通わせていてね。英語教室？あれ、そういえばさっきと今日の英語教室はどうしたんだ？それは…ん？こんなところにいたの？マミー、早くしないと英語教室に遅刻しちゃうでしょ。マミーの負担を増やさないでちょうだい。But… でも…口答えしないの。いい、さきと、時代はグローバル社会なのよ。英語くらい喋れないと落ちこぼれて、ダディみたいなしがない豆腐屋になっちゃうわよ。The hell? Sorry, マミ。僕、英語教室に行くよ。わかればいいのよ。それじゃあ行きましょうね。あなた、これ以上サキトに悪影響を与えないでくださいね。それに道草食ってる暇があったら、一つでも多く豆腐を売って学費を稼いでちょうだい。ああ、悪かったよ。ごめんよ、カズマ君。恥ずかしいとこを見せちゃったね。いや、今のはお前の奥さんか？なかなかきつそうな人だったが。そうだね。でも優しいところもあるんだよ。彼女は息子の先と立派な大人にさせるため気を張っているんだ。俺みたいな大人になったら大変だからね。そんなことはないと思うが。それじゃあすまないけど、そろそろ仕事に戻るよ。カズマ君、久々に会えて嬉しかった。しばらくこっちにいるならまた顔を見せに来ておくれよ。ああ、わかった。
豆腐売るの頑張れよ、ポケサーファイター。ありがとう。I guess things do get intense, huh? ちょっとすまない。あんたがこの店のマスターか？ええ、そうですけど。広瀬一家の親分を見なかったか？ん？親分のお知り合いの方ですか？ああ、そうだ。今日は来とりませんけど、どうかされました？いや、ちょっと訳あって。親分の行方を探してるんだ。どうせまたどっかぶらついとるんじゃないですか？いつものことですよ。あ、そうじゃ。ん？どうした？親分に先月のツケ払うように言うとってくださいよ。まったく、こっちがうるさく言わんと全然払ってくれんのじゃけ。ああ、わかった。Okay, that place is shut. That's the pharmacy, yes? You know what? I'm gonna visit the graveyard again and attack it. You're probably wondering, what am I doing attacking a graveyard? Well, a bunch of goons attacked. Well, the ghost attacked me, so I'm gonna attack him. Excuse me, I got ghosts to attack.またあったな。何？他にも？There we go with that. You gotta wake up faster.Yes, he did. またこんなとこに寝かせやがって。やっぱりあんたじゃったか。墓守のじいさんか。あんた名前は？桐生だ。桐生一馬。桐生さんか。どうもあんた亡霊たちに気に入られたと見えるの。なんであんたにそんなことがわかる？わしは長いことここで墓守りしとるけようわかるんじゃ。あんたにはわからんじゃろうが、この墓場には今陽気な空気が流れとる。陽気な空気？今まではずっとうつうつとしとったんじゃが、亡霊たちはあんたのことを歓迎しとるらしい。多分亡霊たちの喧嘩っ早い血がたぎっとるんじゃ。どうぞ、ファイト。よくわからねえな。あんたじゃったら数百年来の亡霊たちを成仏させられるかもんな。Put their souls to rest, eh?All right, now I can go see the ghosts again. Kitana, Kaizuku tachi no bore. Ore wa kenka wa suki ja nai n da ga na. Koko made kitara.お前らが成仏するまで付き合ってもいい。始めようか。I really need to stop biting the finger.
There we go. And he woke up faster. So, why do I always lose my mind? What? This time, the Hakamori is not All right, let's go see the ghosts again. Third pirate. また数が増えてねえか。今度は三人か。亡霊のくせにキビキビ動きやがってもう全然人を怖がらせる気はないって感じ。 Imagine playing like a Dragonician on this. Double stab, shish kebab.またこのパターンか。また来てくれとったんじゃの、キリュウさん。じいさん。あんたのおかげか、この墓場の邪気がどんどん払われとるんで。どういうことだ。亡霊たちがこの世に残した未練がもうすぐ消えようとしとるいうことよ。じいさん。What you mean? あんたは何なんだ。霊能力者ってわけか。わしはの、あんたが見とる亡霊の多分十数代目にあたる子孫じゃ。あんたがあいつらの。この間わしは亡霊たちが生前海賊じゃ言うたが、あんた覚えとるか。ああ。もっと正確に言えば、あの者たちは海賊に雇われた傭兵だったんじゃ。それで？信長がおった頃の時代じゃが、一時期ここらの海賊同士で争いがあっての。この土地で武芸の修行を積んでた豪の者三人が鳴り物入りで海賊に雇われた。男たちは戦国の時代、刀一本で国を取ろうとまで考えるほど腕が立ったという。じゃが、三人の男たちはあまりに船の揺れに弱かった。ろくに刀も抜けず、極度の船酔いに襲われての、いざこれからという時に、船から落ちて溺れた。三人ともがか。おお、三人いっぺんによ。なんだそりゃ。おかげで彼らに大金を払っとった海賊は敵対しとったよその海賊に滅ぼされたそうじゃ。三人の男たちは苦労して磨き上げた力を出し切れず、ただ死んでった。それがこの世への未練よ。だから喧嘩に飢えてたってのか。わしら代々の子孫はご先祖様たちをなんとか成仏させてやりたかったがの。力及ばず、いまだにこの墓地に化けて出る始末よ。ほいじゃが、もしかしたら、あんたのおかげでご先祖様たちは成仏できるかもしれん。
ご先祖様たちの力を引き出せるのは多分この世にあんただけなんじゃ。じゃけ、あと一度、もう一度だけご先祖様たちとの喧嘩に付き合うてやってくれんかの、桐生さん。あと一度だけか。そいつは寂しいな。I really need to stop biting my fingers. Oh yeah, right. I need to take my vitamins. Give me a sec.Yeah, I kind of forgot about that for a while. Alright, let's resolve this ghost thing, shall we? この墓場の異変もこれで最後になるのかもな。なるほど。本当にこれが最後の喧嘩らしい。なあ、一つだけ頼んでいいか。お前らとの喧嘩の後、いつもこの墓場で目覚ますもんで、服が汚れるんだ。できればそこは何とかしてほしいんだがな。聞いてくれたか？There we go. Kick. I kicked the ghosts. Sorry, I was kind of focusing on that. ここは水軍アパート。どうやってここに？墓場の亡霊たちはどうなったんだ？で確かめてくるか。Whoa, I haven't seen a bus drive around. Okay, cool. Just gonna hurry along to the graveyard because this deserves investigate. There we go. When in doubt, just eat them.じいさんか。お礼を言わせてつかわさい。おかげでご先祖様たちが成仏できましたんで。あんたにはわかるのか、それが。ええ、わかります。ありがとうございました。子孫のわしらにもできんかったことを。あんたはしてくれたんじゃ。いや、俺もあいつらとの喧嘩を楽しんでた。連中のためだけにやったわけじゃない。ほうですか。じゃがわしにとってはご先祖様の無念を慰められんかったのがずっと未練じゃったけ。そうじゃ、よかったら桐生さん、これを受け取って使わさい。
Hmm? What did he give? A plate? これは魔除けのお守りみたいなもんじゃけ。それ身につけとれやもう亡霊を見ることもないですけん。それじゃかえって寂しくなる。え？じいさん。まさかあんたも。おいおい、どこまでが本当なんだ、これは。Hmm. And if I had more green, I'd get the Tega Drop Mastery. No gun. It's Kiryu gun time now. Oh. Huh, didn't expect that. Hey, whatever. Well, might as well check, right? And thus we climb. We must find all the clues. Hmm.
キリュウ、こがんとこにおったんか。ふん、一人でいい度胸じゃの。陽明連合会か。広瀬のジジイはどこじゃ。お前らはなんで広瀬の親分を探してる。それとも本命は親分の連れてる赤ん坊の方か。ふん、グダグダ話すより踊れの体に聞いた方が早そうじゃの。ここで蹴りつけたるぞ、キリュウ。He's like doing this now, huh? Oh boy, and huh?Beat up all the goons! And swing! Eat. なんじゃこれは。こがあなことが。お、驚きるよ。もうたててすまんど。今さら何言ってやる。先に手出してきたのはそっちだぜ。おう、じゃったら殺せや。やってみ。こっちは死ぬ覚悟ぐらい特訓できとるんじゃ。ほら、殺せ。はよやらんかい。くだらねえ芝居はよせ。大声出してるとこ見ると、他にもまだ近くに仲間がいるようだな。が。お前ら、なんで広瀬の親分を探してる。知らん。わしらは小清水の頭に言われて動いとるだけじゃ。広瀬と赤ん坊を見つけてから押さえろって、それしか知らんのじゃ。うん、ほんまじゃ。俺には陽明連合会なんてどうでもいい。ちょうど潮時だな。おい、マスゾエを知っているな。あいつは今どうしてる。マスゾエのおじき、東京でなんぞ仕事に行っとるはずじゃ。東京の仕事ってのは。道場会の染め屋と杯交渉とか言うとった。なるほど。だが多分あいつはお前らに嘘をついてる。何の話じゃ。マスゾエのおじきが何じゃ言うんじゃ。いずれお前らにも分かる。踊れ、キリュウ。いつかぶち殺しちゃるぞ。これ以上痛い目に遭いたくなきゃ、おとなしく黙ってろ。Yeah, just need to hurry to the place and figure out.砂時計、ここか。 Hey, this is the place. あんた、この店の人か。あら、初めてのお客さんね。うちはめったに店開けとらんのに、よう小がなとこを見つけたね。それとも、どなたかのご紹介。このマッチを持ってた人を探してるんだ。へえ、広瀬一家の親分なんだが、
So I'm walking in, it's like, I gotta get out of here. 思ったより早くいらしたんですね、キリュウさん。俺のことを誰から？広瀬の親分さんよ。今日店を開ける前、うちに来てくれんさったんよ。なんだと？あーた宛てに伝言預かっとりますよ。これから龍南神社に来てほしいと。場所わかる？ああ。この間スナック清美のママに案内された。清美さんね、やっぱり男は美人のママがいる店がええか。親分はここに来た時、赤ん坊を連れてたか。ええー、かわいい子じゃった。そうか、わかった。助かったよ。いいえ、どういたしまして。All right, so I have to get up there and sort everything out. Oh boy, have a hurry. Jeez, all this thing about child kidnapping and shit like that, we need to resolve this. Wrong tunnel.家の庭で好き放題やってくれますの、キリュウさん。コシミさん、広島の喧嘩味合わせちゃろうと思うとった。音に聞こえた堂島の竜が相手じゃ。つまらん喧嘩にはなりゃせんじゃろ。わしら広瀬のじいさんに話があっての、とある赤ん坊を探しとるんじゃ。あんたじいさんの居所知っとるの？ああ。ほう、俺もあんたに聞きたいことがある。ハルトを狙う理由だ。あの子に一体何の価値があるのか、本家若頭のあんたなら知ってるよな。とどのつまり、お互い聞きたいことは力ずくで聞くしかないっちゅうわけじゃ。そうみてえだな。あんたと大手からずっとこん時を待っちょった。すぐ後悔することになる。望むところじゃ。I really, really need to stop. Look at this, frickin' Majima wannabe.
Oi. Oh, here we go. ちょっと兄貴、余計なこと言うけ。腰水にわしの顔見られたじゃないの。もう今さら遅い。よくこの場所が分かったな。ええ、わしらもさっきおやっさんの行きつけを思い出してスナック砂時計に行ったんですわ。そうか。それより腰水を起こせ。そいつに聞きたいことがある。そんな必要はねえよ。おやさん、ハルト。小清水はそのまま寝かせといてやんな。どうせ大したことしちゃいねえから。キリオさん、あんたが知りたいことは全部この俺が知ってる。うん。This is gonna be interesting, huh? This is within the temple. さてと、どっから話したもんか。まああれだ。まずは一言謝っとかなきゃいけねえな。キリュウさん、あんたんとこの坊主黙って連れ出して悪かったよ。腰水たちが坊主のことを探し始めてたんでね、俺もちょっと余裕がなかったんだ。ほいならほいで連絡くれりゃよかったんじゃ。わしら最初はおやさんがハルトをさらったと思っとったんで。お前らをどこまで巻き込むか、なかなか腹が決まんなくてな。どういう意味かいの。俺にはさ、ずっと前からお前らに隠してきたことがある。キルさん、あんたにもだ。沢村遥かって女の子とそこの坊主はね、この町を出てから神室町で事故に遭うまでの間、ずっとこの俺が面倒見てたんだ。な、おやさん、なんじゃそりゃ。わしらは今まで沢村のこと一言も聞いとらせんで。うん、どがになったんじゃ。誰にも知られないようにかくまってやる必要があったんだ。その坊主は生まれる前からいろんな連中に狙われる運命でね。あの辰川が坊主の父親じゃなかったってことは、桐生さんが神室町で確かめた通りだよ。坊主の本当の父親は別にいる。そいつから坊主が受け継いだ血筋に価値を感じる連中が山ほどいるってわけだ。
広瀬の親分。それじゃああなたはハルトの本当の父親を知ってるんですね。All right, who's the father? This has been one long Jeremy Kyle show. この場にいる全員がよく知ってんだ。何？坊主の本当の父親はね。まさか、お前が。Damn, everyone has the biggest shocked look. 俺らの目の前にずっといたそいつが。Yuta's the dad? の父親だ。Damn. Turns out that's the papa. Blood law. Jeez, how many chapters are there in this? してるの、ユタ君。2 years prior。その人、昨夜お店に来てたお客さん。なんでそんなひどいことするの？ルポライターだってさ、こいつ。ずっとハルカちゃんのことをつけてたんだ。写真撮られたらまずいんだろ。この町の人たちはみんな何も言わねえけど、ハルカちゃんがこういう奴らから隠れたがってるって事情も本当は分かってる。多分ハルカちゃんもそれは気づいてたろう。特に南雲の頭なんかは芝居が下手だから。でも俺らはこれからもずっと何も知らないふりし続けるよ。この町の人間はみんなハルカちゃんのことが好きだから。ユータ君、気まずいだろうから俺はもう清美さんの店には顔出さない。だからさ、できればハルカちゃんはずっとこの町にいてくれよな。宇佐美優太、俺らの目の前にずっといたそいつが沢村ハルトの父親だ。Still surprise shock look. Damn.う、嘘じゃろ。優太。踊れ、何黙っとるんじゃ。なんとか言わんか、こら。He's curious, giving him the death glare. お
前が遥かと。なんで早よ言わんかったんじゃ、このバカタレ。踊れ、心当たりがあったんじゃろうが。それをなんでじゃ。達川がハルトの父親だって話だったから、まさか俺だとは。おう、ちょ待て、ユータ。お前、ハルカちゃんとそのゴムとかつけんかったんか。Socked him in the head. Nah, Yuta. Uso jaro? Uso jattara uso to shoujiki ni ie. Shizen to sou natta kara. Datte, ikkai dake datta nsu. Masaka, ikkai dake de. Kono baka tare! Yose. Ima sonna koto shiteru baai ja nai. Oyabun.俺には腑に落ちません。ユータ本人も知らなかったのに、なんであなたはハルトの父親がユータだと。確かにそうじゃ。いろいろややこしい話でさ、な、そうだろう。なんじゃ、どれ。お前はマスゾエ。Oh, he's the guy that betrays the Yomei Alliance for the Chinese, or you know, he's a spy. これで俺はもう西洋界にも陽明連合界にも戻れなくなる。今あんたに見捨てられたら、俺にはもう逃げ場がない。なら全部ごまかさねえで話せよ。そうすりゃどこでも逃げられるように。俺からクルス会場に口聞いてやるから。は、話がまるで見えん。一体何なら、こりゃ。Yeah, what is going on? Oh, very good question. なんで俺がユータを坊主の父親と知ったかって、どこまでだったよな。そもそもの話、一番最初に沢村遥の妊娠に気がついたのはこの松江と達川でね。それがなぜかってと、こいつらユータのことをおかげの頃からずっと監視していたからだ。ユータを監視。なんだよそれ。なんで俺が監視されなきゃいけねえんだよ。それはお前が西洋界の後継者だからだ。ああ宇佐美優太は西洋界の総帥、老の血を引く実の息子だ。な、何言ってんの。ユータ is the son of Big Low? ジミー・ロー。3ヶ月前にカムロ町で殺されたはずだ。話が見えねえぞ、マスゾエ。ジミー・ローも正真正銘ボスの息子だが、宇佐美優太はその弟。つまり、ジミー・ローがカムロ町で死んだことで、そいつは西洋界の正当な後継者になったんだよ。キリュウさんたちにも分かるように説明してやるんだな、マスゾエよ。西洋界ってのは昔から弱肉強食の大陸を生き抜いてきた中国マフィアだ。だがその内部でもボスの座を狙って手下どもの裏切りが繰り返されてきた。だから西洋界のボスはその防止策として血の絆を何より重要視する。血の絆？血縁ってことか。ああ。組織の幹部は常にボスと血のつながった身内で固められる。あのエドも
ボスのいとこでな。そして組織の跡目を継げるのはボスの血を分けた子供だけだ。だがボスの後継者になる子供が2人以上いれば何が起きるか分かんだろう。跡目争いだ。後継者一人一人にそれを担ぎ出す派閥が生まれて組織は敵味方に割れる。だからそれを避けるために採用会歴代のボスは2番目以降の息子を遠くに送って隔離してきた。殺さずに生かしておくのは長男にもしものことがあった時後継者の保険になるからだ。ユータがその保険っちゅうわけか。そんじゃこいつも混じりっけなしの中国人なんか。そんな話急に言われたって信じられるかよ。信じる信じないはそっちの勝手だ。だがお前は親のことを何も知らず物心つく前から施設で育ったろうが、俺と立川はそんなお前をガキの頃からずっと陰で保護してきたんだよ。真実に気づかせないように、死なさないように、何年もの間な。それが採用会から俺たちに与えられた命令だった。俺たちは親に捨てられ採用会に拾われた兵敗つだ。組織に与えられた人生しか許されねえ。それじゃ立川はそのために俺のダチになったのか。ガキの頃からずっと。あいつはお前に中国語も学ばせたろ。そう押し向けるためにお前好みの中国娘を手配したのは俺だったがな。それもお前が万が一後継者になる場合に備えてのことだ。くっ。俺たちはお前の全てをすぐそばから監視していた。何から何まで俺のことを見てたってのか。沢村遥との出会いから馴れ初めもな。なんなら全部この場で言ってやろうか。Oh. だからこそ俺たちは、well, that's a little snoopy. 彼女が妊娠したことにもいち早く気づいた。バカなお前はその時も何も知らず脳天気にしてたもんだ。それでお前は達川と一緒になってあの子に子供を下ろせって言ったんだよな。な。そうか。ほんなら清美さんはその電話を聞いたんじゃな。達川が赤ん坊を下ろせ言うとったんはその時のことだったんじゃ。血の絆を重んじる組織が日本人の汚れた血など許すわけがなかった。それに保険でしかない後継者の血筋が無駄に増えれば後々組織に災いを招く。余計な目を積むこともお目付け役の仕事だ。踊れ、勝手なこと言いよってからに。だがその矢先、今から1年半前、沢村遥はこの町から忽然と消えた。そこの広瀬さんが俺らの前からずっと彼女を隠してたんだ。ですよね、広瀬さん。Hirosei warned Haruka to run. その時俺が真っ青な顔したあのお嬢ちゃんに会ったのは散歩がてらのほんの偶然だったんだよ。自分の選んだ男が中国マフィアのボスの子だのなんだのって聞かされてさ、その拙者に中絶迫られたそのすぐ後だぜ。普通でいられるわけねえよな。あの子が事情を話すまではえらく時間がかかったけど、まあ俺の方にはいくらでも暇があったからさ。あの子は自分の腹の中にできた小さな命をさ、でたらめな理由で下ろすなんてことが許せなかったんだよ。てめえの都合で子供を振り回す親ってのに、なんか思うとこがあったらしいな。
It's probably because she knew what it was like. めっぽう強い母親がついていた。俺はその母親に子供を産む時間と場所を用意してやっただけだよ。そのおせっかいのおかげで俺と辰川は沢村遥を見失った。だが俺たちはそのヘマをボスには報告しなかった。所詮宇佐美優太は保険の後継者で誰にも注目される存在じゃない。辰川と俺が黙ってりゃ優太本人でさえ知らないことだ。何もなかったことにして済ませられるはずだった。その後西洋会が神室町に進出してきたが、俺と辰川はそのまま隠し通すつもりだった。だがそうもいかなくなっちまった。牢の長男が神室町で岩見恒雄に殺されたからか。ああそうだ、ジミー牢が殺されたことで雄太は後継者の保険から本命に格上げされた。そして組織は雄太を採用会の後継者として迎え入れるために徹底的にその身辺を洗い始めた。つまり俺らの隠したヘマがバレんのは時間の問題だった。だから俺と辰川はそれこそ血眼になって沢村遥の行方を追ったよ。組織に気づかれるより先に俺たちが赤ん坊を見つけてボスに報告するためだ。それ以外に俺たちの助かる道はないと思った。先に沢村遥と赤ん坊を見つけたのは辰川だった。この神外町からそう遠くねえ偏僻な集落で広瀬さんにかくまわれていた。俺たちはそれを知ると全てをボスに報告し、報告を聞いたボスは何の躊躇もなく赤ん坊の始末を命じてきたよ。踊れる、一体何じゃ。こがな赤ん坊本気で殺そうっちゅうか。ああ、あの牢がそんな血なんてもんにこだわるくだらねえ男だったってのか。That just means we gotta kick Lo's ass. あんたから見りゃそのくだらねえことがあの採用会って組織にとっては何よりも大事な掟なんだよ。価値観の違いってやつだな。赤ん坊の所在を突き止めた俺たちは機会を待った。沢村遥と赤ん坊は広瀬さんから失踪したように見せる必要があったからだ。もし採用会に赤ん坊を始末されたと雄太が知れば死んでも後継者になるとは言わねえだろう。だがそこで俺の予想もしてなかったことが起きた。辰川がボスから始末するように言われたその赤ん坊を採用会に敵対する岩見恒雄に売ることで寝返ろうとしたんだよ。辰川は命令通り問題の赤ん坊を殺したところで採用会に許される保証はないと踏んで岩見恒雄を頼ったってわけだ。そして奴は俺の目を盗んで沢村遥と赤ん坊を神室町におびき出した。だがその後一体何があったのか。あの日神室町に出てきた沢村遥を引いて逃げたのは辰川の車だったんだよ。辰川が遥ちゃんを、あいつはなんでそんな真似を。これは俺の想像だが、あの事故は辰川にとっても望まない結果だったはずだ。結局辰川はあの事故で赤ん坊を取り逃がしたわけだからな。辰川が遥を引いたって話、本当に間違いねえんだろ。Get Haruka with a car? He did it?
really found this corpse, so we couldn't kick his ass. そして事故以来姿消してた問題の赤ん坊はいつの間にか道島の竜の腕ん中にいたってわけだ。くそ、一体何がどうなっとるじゃ。あとはあんたらも知っての通り、タスカワは西洋界に殺されたよ。赤ん坊を岩見恒夫に売ろうとしたことがバレてな。あいつの殺され方見たか。そばで死んでた恋人の女はあいつが江戸に脅されながら自分の手でやったそうだぜ。江戸が笑いながらその時のことを話してくれたよ。江戸は女が死ぬのを辰川にじっくり見せつけた後、喉を切り裂いて心臓をめった刺しにした。いくら西洋界に忠誠を尽くそうが、俺もいつ辰川と同じ運命になるか分かったもんじゃねえ。何を泣きよるんじゃ。自業自得じゃろうがバカだれ。俺が知ってることはこれで全部です。広瀬さん、約束通り俺をかくまってもらえるようクルス会長に言ってもらえますよね。南雲、坊主をしっかり抱いてやろう。え？Yeah, I'm curious up there real quick. こいつら、ハルト狙ってるか。くそ、なんじゃ踊れない。 Whoa, Kiryu's socked hard. I think he's mad. みんな下がってる。親分とハルトを頼む。Yo, it'd be cool if there was an anger phase that Kiryu is taking right now. Damn it. The controller died during the cutscene. Fuck. Oh boy. Where am I? Right to the butt. Kick this butt. I'll do it again. Oh, he spoke Chinese. The triads. Yeah,
he was like, oh, this is fun. Here comes the old man. Catch the baby! That is risky as fuck. Come on, Yuto, run. But yeah. The fact some of them are speaking Chinese prove that they're triads. No way. That's not Chinese, that's Korean. Damn. I do not know my languages. Fuck. I'm an idiot. I deserve that one. There we go. That's how you sock them. Oh. Jeez, my health is lowering right now. Smash him. Got him. Ooh. I spun him right into the street light and just dunk. キリさん、あなたとはこんな形で再会したくはなかった。今日はこれで失礼します。I still need more green. Run down, run down, run down.
ユータ。兄貴。ハルトはどうなった？それが俺も途中ではぐれちまったんで。ハルトのことは頭が連れて逃げてます。うまく連中を振り切っててくれればいいんすけど。どうなったかわからねえってことか。ええ、でも組の事務所で待ってれば連絡があると思います。All right, it seems like we really need to get going. Yeah, Haruto's first priority might as well be. Ooh, money. Hang on, I need to pick that up. Fine. Please tell me I can get the parry mastery. I mean, tiger drop. Ooh, I'm so close to getting the green. That's gonna annoy me. I need more heat orbs. It has to happen eventually. Alright, rushing along. Run! Okay, is everyone here? We need to sort this out. Aniki. Aniki. Ore no koto. Okotte masu yo ne? Haruka-san no koto.おお、兄貴、やっぱりこちらでしたか。南雲、ハルトは堪忍してください。さっきの連中に奪われてしもうたんじゃ。なんだと？あいつら坊ちゃんを奪った後、船に乗り込みよった。船って、それじゃ追いかけらんないじゃないですか。なんでソガーにすぐに諦めるんじゃ。踊れはあの子がドガーになってもええんか。いいわけないでしょう。けど俺はもうさっきから頭ん中ぐちゃぐちゃで、急にハルトが俺の子供とか、中国マフィアのボスが親だったとか、マジでわけわかんねえよ。しっかりせんかバカだれ。今いいののやつに船を用意させておけ。あいつは漁協の連中も捜査に手貸すじゃろう言うとったで。さらわれたんはあの遥さんの赤ん坊じゃけ。兄貴、聞いての通りじゃ。船まで案内しますけ。おやすさんたちも向かっております。はよ。おい、何しとるんじゃ言うた。何しとるんじゃ、ユタ。踊れ、ふぬけとる場合か。ユタ、こんなガキ。あ、兄貴。
誰よりこいつにムカついてるのはこの俺だ、ナグモ。おお、ダメや。ユタ、俺が今何に一番怒ってるのか分かるか。お前がハルカとやったことでも、それを隠していたことでもねえぞ。じゃあ何なんすか。これまでのお前なら、目の前で赤ん坊をさらわれりゃ一文にもなく助けてって立ち上がったはずだ。南雲たちのようにな。なのに今お前が立ち上がれない理由は何だ。自分にマフィアの血が流れてるからか。それともお前のその血をハルトも引いているからか。だがどっちにしたって同じことだ。そんなくだらねえもんに惑わされてるんじゃねえ。自分が誰の血を引いてるかで生き方を変えるな。誰の血を引いているかで人を見るな。それができねえようじゃ、お前も結局ローと何も変わりはしねえぞ。俺は命に代えてもハルトを取り戻す。お前はそこで指くわえて見てりゃいい。だがそん時は二度と俺の前に面見せんな。わしが言いたいこと兄貴が全部言うてくれたわ。兄貴、いいのが船を出しとるはずじゃ。All right, so we got meat by the dock. Please, we need a hurry.No, I'm hurrying. Please. Oi! Kochi ja! Mo zain sorotto de! Ayo koi! Osh! Kochi ja itsu demo dereru de, Nagumo. Matte kure.引っ掛けられた。でも帰りゃその度にあいつは笑ってくれたんです。俺はもっともっとハルトの笑ってるとこを見たいです。ハルトは、ハルトは俺の子なんです。だから俺も一緒に行かせてください。
当たり前じゃ。早う乗れや、このバカだれ。うん、ええじゃろ、兄貴。バカ野郎、野暮なこと聞くんじゃねえ。わかりました、どうも。恩に来ますわ。漁協の仲間が怪しい船を見たそうじゃ。間違いないで、赤ん坊はそいつらがさらってったんじゃろう。そいつらどこに向かったんじゃ。操船所が沖に浮かべとる資材があるじゃろう。どうやらそこに紛れとったらしいで。資材に紛れてった、どういうことだ。まあ見たらわかりますわ。確かに船ごと身を隠すには持ってこいの場所かもしれん。そういや、増添はどうした。神社で襲われた時逃げたきりですわ。ほっとけえんじゃあのけど、おやさんもあんなんかくまう必要ないじゃろうが。まあそういうなよ、高平。しかし坊ちゃんさらってった連中は何者なんじゃ。のう兄貴。あいつらは人言派だ。連中の中に半純義がいた、間違いない。あいつが広島に。誰がさらったにしても黒幕は岩見常夫だろう。おやま、俺にはまだよくわからねえことがあります。なんだ。この尾道と西洋会とのつながりです。ん、ユータはガキの頃からこの尾道にいたって話でした。舛添へ携わって兵配つの二人も昨日今日尾道に潜り込んできたわけじゃない。西洋会と尾道の間にはずっと前から何か因縁があったはずです。さすがだね。けど因縁はあんたが思ってるよりもずっと古い。うちのクルス会長と西洋会との付き合いは戦前からあったらしいね。戦前言うたら70年以上前じゃ。会長はともかく、老はそこまで年いとらんじゃん。おう、だからその頃の西洋会の頭は老の先代だよ。で、戦争で一旦切れていた付き合いがまた始まったのは30年ぐらい前だな。西洋会は牢に代替わりしてた。30年前。その時二つの組織をつないだのはさ、ヒーハイツの密航ビジネスだよ。え、ヒーハイツってのは戸籍のない中国人の子供たちだ。牢はその子たちを尾道に密航させてよ、クルス会長がその受け入れを頼まれてさ。しかも会長はそのヒーハイツの子供たちに闇で日本人の戸籍を作ってやってさ、ざっと1万人ぐらいの子がそうやって日の目を見ることができたんだ。俺も若い頃はその事業を手伝ってたよ。おやさんも曽川のこと初耳ですわ。え、お前に言ってねえことなんかまだ山ほどあんだから。おやぶ、その兵配つの件にはクルス会長の息子岩見常雄も絡んでいたんですか。ん、ああ常雄もロウと話す機会はあったろうな。そうか、それが尾道と西洋会を結ぶ因縁だったってことか。その因縁じゃったらもう一つあるじゃろうが兄貴。ん、ほれ、アジア街でロウが中国語でつぶやいとった尾道の秘密いうやつじゃ。毕竟那味道的土地生产着不能被人知道的秘密。何だそれ、聞いたことねえな。いや、わしそれ少し心当たりありますわ。
なんならクルス会長がやたら政治家に顔が利くっちゅう話なんですけど、地元の政治家だけとちゃいます。そのもっと上の連中、昭和のフィクサーいう日本の黒幕とも太くつながっとるっちゅうんじゃ。それが会長がなんや説明のつかん力を持っとるおかげじゃろうって。尾道の秘密っちゅうのはそのことなんじゃ。なんじゃその昭和のフィクサーっちゅうのは。もしかして大道寺稔すか。大道寺、おう、確かそんな名前のはずじゃ。よう知っとったの。前にテレビでやってたのを見たんで。戦後なんか事件があるととりあえず何でもそいつのせいだって言われた嫌われ者のじいさんですが、陰で日本の政治を操っとるっちゅって。オイルショックもバブル崩壊も全部そのフィクサーの陰謀なんですわ。くだらんよた言いよって。どうせ踊れの話はまたどっかの雑誌ネタじゃろうが。おお、見えてきたで、あそこじゃ。 Okay, before continuing the cutscene, I need to be right back. It's because I ran out of water earlier, so, and I've been getting a bit of a thirst. So I'll be right back, okay? Hang on.
Alright, I'm back. Sorry about that. Aniki, あれは造船に使う資材じゃ。わざわざ陸にでっかいの積んどくより、広い海で浮かべとく方が移動やらなんやらで便利なんじゃ。あそこにハルトが。よ、キリュウさん。マリーが俺といいのは船で待たせてもらうよ。ええ、もちろんです。なあ、お嬢ちゃんたちのこと隠してて悪かったな。俺も迷っちゃいたんだけどよ。坊主が無事でいるうちは、俺なりにいろいろ確かめたいことがあってね。まあ、結果がこのざまだけどよ。坊主のこと頼むよ、キリュウさん。それとさ、いつだったかお嬢ちゃん、親として坊主を育てる自信がついたら、沖縄に帰りたいって言ってたぜ。はるかが。あの子があんたにも黙って消えたのはさ、いつかあんたのところに帰るためだったんだよ。な？必ず。俺たちでハルトを無事に取り戻してきます。親分。Alright, let's go get Haruto back, see if Haruka wakes up, and then head back to Okinawa like one big happy family. Let's go! Kiri no aniki. Omaera, iku zo! Let's do this!I thought I'd do it for a moment. There we go. Pushing forward. Over here.Having had enough of them back in Kiwami 2.
There we go. There we go. Kick to the face. Cool. Aha! Tiger drop bumped. Huh? 先ほどはどうも。赤ん坊は大事に預かっていますよ、キリュウさん。お前、半純期。ですが今日はお招きした覚えはありません。今すぐお引き取り願います。その上で、あなた方にはやっていただきたいことがあります。それさえ済めば、ハルト君は傷一つつけずにお返ししますよ。俺たちにやらせたいこと。正確に言えばそれができるのは、ユータ君だけです。お近くにいるようでしたら彼にお伝えください。太陽界のローを殺すようにとね。なんだと？ユータ君なら、父親であるローを警戒させることなく近づけるでしょう。ですが我々には、ローの所在をつかむことさえ非常に難しい。実際、アジア外にあなた方が乗り込んでいったとき、あのローが姿を現したのは、実に2ヶ月ぶりのことでした。そういうことだったのか。お前らは、ユータにローを殺させるためにハルト。期限は3日。ユータ君もローを殺せばさすがに生きては戻れないでしょう。しかし、もしやっていただけないのであれば。ハルトを殺すのか。まだ言葉もしゃべりない。一人で立つことさえできねえ赤ん坊を。お前のスポーツマンシップとやるはどこに行った？男として美しくありたいとか抜かしてなかったか？くったらねえ真似する前に俺と蹴りをつけろ。半熟期、こっから先、お前に会いに行くのは俺一人だ。だがそっちは何人いようが構わねえ。お前も男だったら、逃げずに受けろ。聞いてんのか？わかりました。キリュウさんがお一人でいらっしゃるとあってはお迎えしないわけにはいきません。私のところまでたどり着ければの話ですがね。お待ちしています。うん。キリュウの兄貴、どうなったです？今の電話、半純義からすよね。聞いてた通りだ。こっから先は俺一人で行かせてもらう。兄貴、行かんですって。まだ相手は何人おるかもわからんのじゃ。いくら兄貴でもたった一人じゃ。全員で行けばハルトの安全は保証されねえ。他の交渉材料を思いつく時間がなかった。すまん。ハルトは必ず俺が取り返してくれ。俺に任せてくれ。All right. Let's get going. How much for using that? Jeez, give me that.Oh, dang it. Dude, you never killed anyone. It's a sarcastic joke I'm going for. Alright, there we go. Nice and safe-ish.
You wanna play like that? Alright, fine. Give me your gun. Oh, Lord. Jeez, what's with all that all of a sudden? Screw y'all. Oh. Fred, did you miss the 21 minute cutscene? Jesus Christ. Yep. No. But yeah, you did miss the 21 minute cutscene. You even missed the interval with the ghosts. Darn it. Yeah. Turns out Yuta's the frickin' papa. By the way, go boom. Come on, I got Taiga Drop Mastery. Uh-oh, you're screwed. You bombed your own buddy. Congratulations. Well, if I can't aim up there, fuck it. Alright, climbing up the ladder. Jesus, that would have been really painful. Hey, I need you to help me practice my Taiga Drop. Thank you. Man, I was hoping to at least throw him out of there. Wanna bring it? You wanna bring it? No. There he is. He's moving. He somehow survived that. How? Usually when people freaking, you know, get suplexed off of something, shit happens. Kiryu-san. そっちは何人いても構わねえと言ったはずだぜ。あいにく残っているのはもう私一人だけです。Well, I mean, yeah, but people in this game put in less effort to kill others in cutscenes. 一つだけ確かめておきたいことがある。お前らをバックから動かしているのは岩見つねおで間違いねえな。ええ、アジア街の火事があった後、我々に近づいてきたのが岩見つねおでした。東上界と西洋界の抗争を煽れるだけ煽ってほしいとね。なるほど。その見返りに受け取った金でスターダストを買収したわけか。彼は金払いのいい男です。こちらもその分の仕事はしましたがね。
あいにくローは取り逃しましたが、息子のジミー・ローを殺したのも我々です。何？そうそう、あの達川君とも仕事をしましたよ。あの日カムロ町で達川君が沢村遥を車で引いた時は、私もあの場にいました。何だと？達川君が赤ん坊をさらうのを見届けるのが我々の役目でした。目的は今回と同じように、雄太君に牢への資格となってもらうためです。なら、なんで達川は遥を引いた？達川君はドジを踏んだんですよ。誰もあんな結果を望んだりはしていません。あの事故の数日前、達川君は広瀬の不在を狙って沢村遥の前に姿を現しました。身を隠していた彼女には衝撃だったはずです。しかし達川君は何よりもまず沢村遥に敵意がないことを示しました。組織に逆らってでも彼女たちを助けたいのだと、そのためにもっと安全な場所に逃がしたいのだと塩らしく訴えたそうです。その気になればいくらでも手を出せる状況で自分たちに手を出してこない。その上達川君は彼女に赤ん坊を連れてカムロ町に向かうよう伝えただけでその場を立ち去りました。そんな彼をお嬢さんが疑い切れなくても責めることはできないでしょう。達川はなぜ遥をわざわざカムロ町におびき出した？沢村遥が隠れていた集落は非常に狭く、ことを起こせばすぐ騒ぎになります。しかし雄太君を刺客として牢へ放つまでは、赤ん坊の誘拐を誰にも知られるわけにはいかなかった。その点カムロ町なら誘拐の舞台にうってつけです。たとえ悲鳴を上げられようが、あの町では誰も気に留めません。そしてあの日、カムロ町のある地下駐車場で達川と落ち合った彼女は、赤ん坊と一緒に車に乗り込むよう言われました。その車に乗せさえすれば達川は彼女たちを岩見恒夫の元で監禁できたでしょう。だからこそ沢村遥はその土壇場で達川を信用することができなかったようです。そしてRoaring attack. What the hell is going on? Tatsukawa is what he's doing.もしあの時彼女が車の衝撃で手を離していれば、赤ん坊はコンクリートに叩きつけられていたでしょう。しかし彼女は決して子供を離そうとはしなかった。母親の強さというのは大したものです。そうか、てめえらがあるか。あれは事故ですよ。それに我々はただ岩見恒夫の指示で動いただけです。半純義、お前がそこまで話すってことは、俺に殺される覚悟ができたってことか？いいえ、ただあなたを殺してしまった後では何も教えて差し上げられないと思いましてね。それではさすがに気の毒です。ですがこれで思う存分
あなたとのケリをつけられる。The thing is, you told Kiryu who was responsible for his arc entirely. 思う存分殺し合いができますね。So, I'm pretty sure Kiryu's all for whooping the shit out of everybody. You know, Sunio, the Jingweon. Jingweon-ha の最後の花火だ！What? Why is there an E if it's pronounced Jingweon? I don't play like that, fine. Oh. Constant knee in the face. Keep kneeing him in the face. That's like asking why I have an A in my name. That's how it's spelled, you see. Well, see, they keep saying it, you know, like Jingweon. But, you know, with, you know, there's like an E in it, and it doesn't really sound like there's an E in it, you know? Kiryu-san. Yahari, anata ni wa...私が自分の誇りにかけて戦うだけの価値がありましたあなたにだったら殺されても悔いはありません。 The subtle pronunciation. 子供の前でそんなくだらねえ真似をするつもりはない。いつまでそんな甘いことが言えるのか。岩見つねをもうローも、その赤ん坊の命を何とも思ってない男たちですよ。彼らはどんな手でも平気で使ってきますそれでもあなたは泥沼の殺し合いにどっぷり浸かりながら筋をつかんでいくんでしょうね。あなたならいつか尾道の秘密にもたどり着けるかもしれない。Yeah, what is the secret anyway? 尾道の秘密か。なんだって言うんだそれは。誰が何を隠している？隠しているのは妖明連合会のクルス会長です。The hundred-year-old man?そしてその秘密をあの老人が独占していることにこそ広島の力の根源が。
Who the hell shot that gun? Damn, it's a big bowl of soup. Even he's killed too. It. Lead chapter 10. How many chapters are there? Chapter 11, Father and Son. キリノ兄貴、ようご無事で。ハルトは取り返してきたぜ、ユータ。ハルト、怖かったよな。俺のせいでお前とお前の母ちゃんは。おう、やるぞ。もう帰るぞ。反純喜が撃たれた。ああ、誰にどこから撃たれたのかは分からなかった。犯人はその後すぐに消えちまったようだ。そいつも常夫の手のもんだろうな。しくじった半純儀にけじめつけたってことか。撃たれる前、半純儀は尾道の秘密を隠しているのがクルス会長だと言っていた。西洋会の牢も尾道の秘密を気にかけてた。その秘密ってのは、うん、俺らが思っているより岩見恒夫や西洋会の殺し合いに深く関係しているのかもしれない。ほいじゃあ、うちの会長が何もかも裏で糸引いとるっちゅうことですかい。いや、クルス会長と恒夫の親子は別個に分けて考えた方がいいな。特に常夫ってのは見かけほど父親の言いなりじゃねえんだ。どういうことです。うん、もともと会長は常夫に裏の家業を継がせる気はなかったんだ。で、陽明連合会の跡目は小清水に継がせるつもりで若頭につけたんだけどな。ところがどっこい、いつの間にか常夫はその小清水を手なずきしまって自分のいいように動かしてる。岩見恒夫はありがちな野心家の二代目だけどさ、それが案外無能じゃねえってのが厄介でね。What? Tsuneo's the real bad guy? 親分は、クルス会長とはどういう…まあ、茶飲み友達みたいなもんかな。え？ほんまですかい？年取ると、じじい同士でしか話せないこともあるからよ。ただ、それでも俺は尾道の秘密なんてもう会長から聞いたことがなくてね、いまいちピンとこねえんだよな。ありもしない秘密が噂だけで一人歩きしているってことかもしれません。On the other hand, it's a really small Godzilla. あの、それより兄貴。It turns out it's the Shin Godzilla type. ここに置いとってもまた本家の連中に狙われるかもしれんで。とりあえず今夜は俺のアパートに連れて帰る。
この町はあそこが一番マシだろう。あ、そうっすか。お前も来い。狭いとこだが、何とでもなる。いいんすか。ああ、遠慮なんかするな。ありがとうございます。All right, yeah. Close to the 3 hours, but seems like we made progress. Although it seems like there's a lot more trouble than one would realize. Oy. Gosh, I need a lot more greens. I'm gonna get more greens, because it seems like it's a hard job to deal with. You know, getting the greens. Does anyone know where to get some greens? Anyway, after that bashing, I need food. ありがとうございました。 There you go. Yes, I need more green. All this trouble for the Michi secret, huge. What? Yep. Do you like making this joke because this is in Hiroshima? I kicked him right into a moving car. Y'all wanna bring it? Alright, bring it. Come on, bring it. Bring it. Bitch. Well, considering that it's close to the 3 hours, it's best to stop at the moment. Because if there's going to be more stuff to do, there's going to be more stuff to do, and I'm going to be like, ah. Man, we really need to sort out all that shit. Yeah. Harley, but also, you really need to lighten up. It's okay to say boobs, I'm sure. Sure. Because you usually try to prank me with this kind of thing, right? Yes, you're sure. Well, you're sure this isn't some kind of prank? You know, just to be like, I made you say it. I win. You know, that kind of thing. Alright. Well, that's gonna be Yakuza's 6 found moment. Well, all your pranks are safe on TOS. Well, I mean, fair. Good stream. Well, if you say so, you only spent like 30 minutes here. Yes, I am gonna sass you. Them's the rules. Anyway, I want to say thank you all for joining me on my stream. Definitely appreciate it, and I hope to see y'all again soon on the next stream I make. Till then, y'all take care now. See yas.